ケンイチ。お、どうした、父さん。信行。どうしたんだよ、親父、お前よ。お前ら、あれだろ、暇だろ、今。働き合えばいいのに。いや、それは無理な算段だぜ、親父よ。俺たちは地域、地元でも有名な不良だからよ。もうレッテルを貼られちまって仕事もないぜ。そうか、じゃああれだ、お前ら、プールの監視員のバイトを持ってきてやったから、そこに行くんじゃ。親父、マジレスすると、プールの監視員っていうのは体力テストといろんなテストを受けてじゃないとなれないんだぜ。わしは地元の有力者だからな、コネがあるんじゃ。そうか。まあ、取ってこられちまったのはしょうがない。こうして、健一とその兄、信行の2人の、海辺のランデブーは始まったのであった。